日本にいる家族とコミュニケーションを取れるようになってほしい。これすごい時計だ。なんか変な植物。見てください。ブラログ。ホラー、ボッチー、はるみです。すごい風です。子供とお散歩中だけど。風だね。こうやってカモフ漁は風が結構ね強いんですよ。ね。お家帰ろっか。私いつも同じ服着てるよね。っていうのは例のごとくあれですよ。段ボールに入ってるんですよ。引っ越し準備のために去年の11月から。だから同じ服ばっかり着てる。そろそろ衣替えしないといけないけど、今日サングラスは割と取り出しやすいところにあったから箱から出したもん。そう、そんで来週ついに一応今裁判中っていう話をしてるんですけど、相手側と裁判とかこっち側と弁護士立てるなら弁護士立てる、なんか話し合いみたいなそういう場があるんですけど、ただそれ6月の時点で日付決まったんですよ。でもなんかこっちの弁護士の話によるとまだ相手側に通知が行ってないらしいんです。どうなるんでしょう、分かんない。もし当日までに通知が行ってないってなるとまた後日日を改めてっていうことになるみたいで、もよく分かんない。これがブラジルの現実。強要はしたくないけど、やっぱり日本語を喋れるようになってほしい。喋らなくとも最低限理解はしてもらいたいなっていうのが私の考えかな。私の言ってることを理解して、で最低限、ちょっとした受け答えができればとりあえずっていうのは、やっぱり私の日本にいる家族は日本語しかできないので、家族とのコミュニケーションってなった時に日本語でコミュニケーション取ってほしいなっていうのが正直なところで、それ以外に関しては覚えても覚えなくてもどっちでもいいと思ってます。私もできれば日本語で会話したいな。本人がそういうコミュニケーションが楽しいって感じてくれるならそれでいいと思うし、それが苦になるんだったらどうなんだろうってやっぱそこは考えちゃいます。どういう形にしてもコミュニケーションさえ取れるようになってくれればいいんですけど、でもそれって結果的には日本語とポルトガル語と最低限2つは覚えないといけないっていうことですよね。完璧じゃなくてもペラペラじゃなくても全然いい。聞くのだけ分かるとかちゃんと喋れなくてもいいし、日本語だったら読み書きも全部できなきゃいけないわけじゃないし、でももし日本に行くことがあれば読み書きっていうのもかなり大切なツールになってくるので、綺麗なうちできるだけ教えてはいきたいなとは思ってるけど、やっぱりまずは毎日楽しく過ごしてほしいかな。それが一番。それもどうだろう、本人たち次第ですよね。何してもこれからどうなるか観察しながらゆるくブラジル式にゆるく楽しくやっていければいいなと思っております。今の環境としてはポルトガル語と日本語だけど、周りには全然日本人が一人もいない私だけなので、私は家の中ではもう日本語で話すようにしています。一本ちょっと中に入ると風がだいぶ楽で暑い。今度はこれが結構危険なんですよね。ビーチだと風が吹いてると体感温度がそんなに高くないからあんまり暑くないような気がして結構油断するんですけど、日差しは強いんですよ。ポルトガル語に関しては今ブラジルに住んでる以上自然と覚えていくだろうし、まだ学校っていうか幼稚園っていうかそういうのは行き出していないけど、そうやって友達ができ始めればさらにすぐ覚えると思うので、ポルトガル語に関しては何の心配もしてないけど、
まあ普通に考えても普通の一般的な人が一つでいいものを二つだの三つだの覚えるってなったら、それはやっぱ頭混乱すると思うし、私には想像もできないけど、しかも言葉だけじゃなくて、もし引っ越しってなるとやっぱり周りの環境がガラッて変わるわけだから、想像はなんとなくできるけど、でも実際には想像以上なんだと思うし、そういう環境の中で育った人とかの話を聞くと、いい面もあれば悪いというか難しい面もあるみたいだから、やっぱりそういうの全部ひっくるめて考えると、なかなかこうしようとは決められないかな。絶対に教えるぞっていうふうには実は思ってなくて、こうやって2カ国語以上の環境で育つ子どもってやっぱり頭の中混乱するみたいなんですね。それでやっぱり言葉を喋り出すのもちょっと遅れるとか、だんだん理解してきた時にやっぱ2つの言葉の中で混乱して気持ちをうまく表現できなくなってしまうとか、マイナスの面もあるみたいで、いいことばかりじゃなくて無理して覚えさせるっていうのもどうかなとは思うんです。子供はポルトガル語の方が理解しているような気がします。うちは、語学のことに関してはなんか希望としてはできればもちろんポルトガル語と日本語は覚えてもらいたいし、よく言えば英語もとかそういう気持ちはあったし、今でもあるけど、でもだからって具体的に何をするっていうのは別になくって、今環境が自然と、外ではポルトガル語で、家の中って言ってもブルーノはポルトガル語しか喋らないから、私が子供と日本語で喋るみたいな感じに自然となってて、テレビで英語のアニメ見たりとか、そういうところで英語の単語をちょっと覚えたりとか、そういう自然な流れで覚えるなら覚えていけばいいかなくらいの感じで、今のところ単語を日本語とかポルトガル語とかあと英語でだんだんピックしだしてるとこなんですけど、今2歳ちょっとで、今後本当にどうなっていくのかっていうのは、私がどうしたいのかっていうよりかは、子供の様子を見ながら何が一番いいのかなって、その都度考えていくような感じなのかなって。別に私が好きだから語学が、だから一緒に楽しめればいいなと思うけど、旅行したりとかそういう時もね、でも別に大きくなってからでも自分が希望すれば勉強できるし、今のうちに親しみが湧くようにちょっとずつ触れさせていくっていうのはしていきたいけど、覚えさせないといけないとか、そういうあんまりお勉強としてはやらせようとはしてない。ブラジルにこのまま住むのであれば、別にポルトガル語だけ分かればいいわけだし、私がポルトガル語もっと頑張らないと子供とのコミュニケーション取れなくなるかもしれないけど、私の場合は別に将来例えば日本に住む可能性があるから日本語を教えとこうとか、そういうことはあんまり考えてなくって、どっちかっていうとやっぱ自分の家族とのコミュニケーションを取ってほしいなっていう希望だけで、別にその将来10年後20年後のことはそんなに考えてなくて、それでももしそうなった時に本人絶対に自分ちっちゃい時に覚えておけばよかったって必ず一回は思うはずだから、やっぱその時のためにある程度慣れさせておいて損はないかなとは思うんですよね。そこはあんまりこうしようって決めるのは嫌だなって思ってます。なのでこの自然な流れに任せて今後どうなっていくかっていうのを見ていくのが楽しみだなっていう感じですね。わかるかなだから結果的にバイリンガルになった、マルチリンガルになった、それで本人が、あとはもう本人次第ですよね。わかんないわからない。そんな感じ。話まとまったかな。編集で上手にまとめよう。そういうことでじゃあね、今日はこんなところです。チャオチャオ。この植物こっちにもあって、すごい茨の道みたい。
危なくない？プールが見える。